近所のガチャガチャ屋さんです。1個だけ余ってるので今から買ってみます。お腹でございます。どうもいつもおもチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。ということでね、今こっそりとした動画から始まってしまいましたが、今先ほど、買ってまいりました。日にちの方は10月の9日の木曜日、夜中の2時でございます。2時に近所のガチャガチャへ行ってまいりまして、こっそりと妖怪メダルがあったので買ってきました。でこちら一つだけでございますけども、ねよく見たらね、なんか3つか4つぐらいあと残ってたんですけどもね、今回またまた一つだけ買ってきました。ちなみに前回ね、買った妖怪メダル買った時は、この2種類ですね、龍君と弁慶が、出ましたね。ということでね、今回は果たして何が出るのか、頑張ってこそこそ買ってきた甲斐があるのか、早速開けていきましょう。では参ります。テープね、テープをまず2箇所、よいしょ、テープを2箇所2箇所していきます。はい、まあ、中身は前回とね全くそれは一緒ですね。ね、種族別のシールですねと、ケース、これは前回と一緒。肝心なのはこの中身です。さて何が出るのか、いきましょう。何が出るかな、テープがめくれるか、めくれねえな、めくれにくい。よし、 OK。 さあ今回は何が出るのか、1枚目参ります。確か5種類だったはず、どこか書いてなかったかな。いきますよ、せーの、ダン！うわ、マッチジで、うわ、やってもうてますかな、これ。ということは、これ確かコンビ一緒なんよね、全部ね。見たくないけど見るしかない。はい、残念。はせっかく夜中にこっそり買ってきたのに、かぶっちゃいました。はい、残念でございました。前回と全く一緒でございますね、龍くんと弁慶でございました。まあということでね、まあ音声とかね確認しなくてもね、まあ前回やってるんでね、今回はやめておきましょう。違うかったらやろうと思ったんですけども、残念ながら同じのが出てしまいました。マジショックでーす。はい、まあ友達のね子供かなんかにねあげたいと思います。では最後までご覧いただきましてありがとうございました。今回ちょっと残念でしたけども、またチャンスがあればチャレンジしてみたいと思います。ではまた、さよなら。はい、いつもおもチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。今回は先ほどね知った情報でたまたまね急いで行ってみたら売ってました。2個ほど余っておりました。妖怪ウォッチ妖怪メダルケース01の SP、 これなんかセブンイレブンの限定モデルらしいですね。これがね、ちょっと僕ネットで、Z メダルのセカンドですか、のこと調べてたら、これが引っかかってね、あ、なんか出たんやん、思ってね、まさか売ってるかな、思って、行ったらね、たまたま2つポコンとこうやって並んでたんでね、2つともね、買っちゃいましたね。はい。で最後の2つやったんですけど、これ1個ね、481円やったかな。ちょっとなんか、これ同じ、あれですよね、僕ちょっと実際ガチャガチャのやつ見たことないんですけど、こういう形ですよね、特急じゃとか、ね、でも。